はい、よろしくお願いします。今回は中学校2年生の教科書1章の内容のテスト対策動画をやっていきます。で、今回はこの5問の計算問題やっていきますので、まずここで1回動画を止めていただいてチャレンジしてみてください。で、やってもらった後にちょっと不安とか、あとはわかんない問題がある場合は、今から自分が全部解いていきますんで、確認してもらえたらと思います。いいかな？じゃあ、早速ね、まず1番からやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。で、まあこのシリーズはね、本編の動画よりも若干難しめな、難易度が高いね、問題をやっていきます。で、1番行きましょう。で、今回は、まあ、1章の内容なので、計算問題が、まあ、多くなります。まあ、このね、2年生の1章、計算問題じゃないのもあるんですけど、で、まず1番、2番に関しては、掛け算と割り算、除法のみの問題です。で、これはタイプが分かれて、例えばこれ、まあ、指数をね、処理した後ですけど、その後に、掛け算やって、この答えと割り算やる人と、一気にやる人に分かれます。で、自分はスピードを上げたいタイプの人なので、一気にやっていきます。でも、それじゃなきゃいけないんだっていうわけではないので、そこは、あ、そういう風にやり方もあるんだなと思って聞いてください。で、まずこいつです。指数。カッコの2乗なんで、ちょっとこっち行きますよ。カッコの2乗は、カッコ丸ごと2乗だから、2個かけてねと、いう意味です。こいつね。つまり、マイナス3とマイナス3で9。x2 つだから、x2 乗とこうなります。で、3つ一気に計算するので、こいつ、プラス、プラス、マイナスです。だから、マイナスが1つのみなんで、答えもマイナスになります。これ忘れないように、まあみんなでやってもらう場合は、ちょっと濃く、グイって書いておくといいです。結構ここの計算に必死になって、これ忘れるパターンがあるんでね。すげえもったいないから。で、まず、最初にあるやつは 9x2 乗。これは分数の上に来ます。分子に来る。こうやってね。書きました。掛け算の後ろはそのまま上に来るから、かける 2y です。こうなる。こいつね。で、割り算の後ろのやつは分母に来ます。この場合は。分母に来るから、3xy。マイナスに関しては最初にもう処理をしてるので、無視します。で、ちょっと長くなっちゃいましたけど、あとはこれを一気に約分していきます。で、数字から行きましょう。3と9。ここが、うっちり、待ってね。3だね。で、x と x、1個消えるから2を消しておきましょう。y と y です。で、下全部なくなりました。で、まあ、これはそんな多くないんで、やらなくてもいいですけど、自分が普段やってるのは、残ったのに丸つけます。マイナス 3x2 です。つまり、3と2をかけるから6。で、マイナスがあるから、マイナス6で x1 個なんで x と、こういう感じでやってみてください。まあ一気にやるパターンだとね。じゃあ2番いきましょう。これも同じようにやっていきます。ただ最初にね、ここの指数を処理する必要があるので、これも括弧の2乗です。つまりこれと同じパターンね。この括弧を2個かける必要があるから、マイナスとマイナス2とマイナス2で4、x が2つで x2 乗、y が2つで y の2乗とこうなります。で、あとは一気にいきます。これ、プラス、プラス、プラスだから答えもプラスですね。で、こう長いの書いて、まずこれです。ごめんね。4分の 3x2 乗 y。横にくっついてるのは上です。3とくっついてます。ここは、こういうセットね。こうなってる。つまり、4分の 3x2 乗 y とこうなります。で、割り算の後ろは下に来るから、かける x3 乗 y です。掛け算の後ろはそのまま上に来ます。まあ、ここに書いてもいいんですけど、まあ、次、ここにずらそっか。4x2 乗 y の2乗と。これで全部かけたので、あとは約分していきます。4と4。で、x が、まあ、3個と上が4個って分かってるんで、一気にやってもいいですし、あとは不安だったら、まず2個と3個なんで、消えて、ここが3が消えるね。1個残るからね。で、1個と2個で約分するから、1個消して、ここの2が消えます。1個残るから、この上がね。で、y と y。で、残ったの。下は消えました。上が3と、
x と y の2乗が残った。つまり答え 3x、y の2乗か。これで終了となります。まあ、こんな感じでやってください。で、個人的にちょっと気をつけてほしいところは、この一気にやる計算、例えばテストでさ、出てくるじゃないですか。入試とか模試でも構わないんですけど、の時に、狭いところにガッて書いちゃうと、結構、その、最後、例えば X が残ってるのに、それを見逃すというか、ごちゃごちゃしちゃうからね。で、それ結構出てきます、そのミス。せっかく頑張ったのに。最後、約分で残ったのを、こうなんだろう。例えばこれ3と X 残ってるのに見逃しちゃって Y2 乗しかなくて 3Y2 乗みたいな。っていうミスが出てきてしまうので、できる限り大きな、広いところに大きめで書いた方がいいです。この約分。あと、綺麗に書いた方がいいです。テストの時も、多少何秒か時間がね、上乗せされちゃったとしても、もったいないミスが出てきやすいところなので、気をつけてください。で、もしちなみに下にね、X と、今両方下消えましたけど、X が残ったりしたら、X 分のほにゃららみたいな感じで答えてください。たまに残ることもあるんでね。では、次は分数の原本引き算ですね。いきましょう。で、まあ、これに関しては、5分のと3分のなんで、通分します。両方ともね。で、ちょっとこれだけ丁寧にやります。5と3だから通分すると、15分のとこうなります。で、こっちを15にするためには3をかけたので、上にも3をかける。で、ちゃんと書くんだったら、これに3かけてるから、3かっ2a-3b とこうなる。こっちは5をかけましたよね。15にするために。だから、上にも5をかけるから、5a-4b とこうなります。でも、できればこの1行はもう書かずにやってもらえると嬉しいです。スピードを上げるためにね。で、結局、自分はこの後、長いまた分数の棒を書いて、下は15で揃ってるから15にします。で、こいつ、引く、こいつをするんですけど、結局3かけるってわかるから、3配るんだよね。2a と -3b に。だから、あ、これ3かけるんだよな。じゃあ3と3かけて、2、3が 6a-9b だな、みたいな。この1行入れずにね、頭の中でこれを考えて、こうやってやっちゃう。ただし、頭の中で一回これを描いた方がいい理由は、ここのミスが出てくるから。これ5ですよね。かけました、5。で、ここほとんどマイナスできます。まあ、プラスの時もあるけどさ。なぜかってミスが出るから、ここマイナスだと。マイナスっていうのは、これ、言ってしまえば、ちょっとプラスに変えて、マイナス5を配ってねって意味なんです、これ。いい、マイナス5を配る。だから、マイナス 5a、そして、プラス 20b になります。ちょっと6に見えるかな。こうなる。で、あとは分子、上の部分をまとめると、15分の 6a と -5a で a が残る。-9b と 20b でプラス 11b。 これで答えとなります。これは今ちょっと書かないですけど、分けて15分の a プラス15分の 11b って書き方をしてももちろん OK です。自分はちょっとこうやって答えちゃう人なんでね、これで書いちゃいますけど。で、さっきの部分、何ミスるかっていうと、5をかけるってなった時に、あ、マイナスじゃん。じゃあ、マイナス 5a。で、こっち5を配るだけだから、マイナス 20b にしてミスるんです。そのミスを誘いたいの、このマイナスは。で、よく出てくるから、そこ気をつけてください。で、次ですね。で、次はですね、本編の方の、ちょっとね、動画とリンクしてる内容なんですが、これ、まあ、本編数字は違うんですけど、本編の時は多分ね、こういう風な出し方をするんです。まあ、数字は違うよ。手前が分母じゃなくて、後ろが分母、分数になってるやつ。これ逆ですよね。手前が分数で引く普通の数みたいな流れになってるんですが、で、この時って、こうやって1分のってして、通分して同じように解いていくんです。で、やるの。基本的にはね。で、これも、それでやろうとすると、あるミスが出ます。で、そのために今回取り上げたんですが、どういうことかっていうと、これこういう風に考えて解いていくとミスります。通分していくといいかな。これなんでかっていうと、これね、ここまで入れるんです。こう
入れてプラスって考えるの。これで掛け算ね、掛け算に見えるな。プラス、つまり4分の 3a プラス 7b プラス1分のマイナス a プラス 2b って考えるんです。で、先にこれ一回やっちゃいます。このまんまで、ダメな理由は後で言います。で、ちょっとこれも飛ばしますね。一気にいくよ。結局4と1なんで4に通分します。だからこっちは何もいじる必要がないので 3a プラス 7b がそのまま来てください。で、プラスこっち4倍するから上にあるものに4をかける。つまりマイナス 4a プラス 8b、 下の4忘れた、こうなる。で、あとね、分子の部分計算すればいいので、4分の 3a とマイナス 4a でマイナス a、 7b と 8b でプラス 15b となって、これで OK です。で、さっきと同じようにマイナス4分の a プラス4分の 15b と分けて書いてももちろん OK です。で、さっきの部分ですね、これなんでこれじゃダメかと、これね、これですね、1分のって、まあ、消す必要があるじゃないですか、まあ、消えますよね、普通書かないんで。で、分数がこう、もしこの状態ね、こうなってるとします。最初これを右側のやつ分数消すじゃないですか。え、1分のいらないからって消した時、分数の棒から落ちてきたら、ルールとしてこの a プラス 2b カッコをつけなきゃいけないんです。分数から降りてきたらね、つまりマイナスってこうなるじゃないですか、マイナスカッコで展開して配ると、これマイナス a マイナス 2b になって一致しないんですよ、元々のやつに。だからこの部分だけに1をつけてしまってやるとずれるんです、後ろの数が、符号がね。だから後ろが、まあ、整数ではないね、分数じゃない状態で出てきた。で、こっち手前左が分数で、分数じゃなかった。で、引き算で引っ掛けに来ようとしたら、ここまで入れて分数って考えて足し算隠れてると思って計算してください。あとは同じなんでね、こっちと同じようにやってもらえればいい。いいかな、そこだけ気をつけてください。で、最後5番ですね。で、これはどうしよっかな、青、まあ赤で青にしよっか。こっち、答えこっちの方に来るもんね、きっとね。で、これはちょっとめんどくさいのが、まあ掛け算と引き算が両入ってるんですよ。で、掛け算引き算に関しては掛け算の方が先です、ルールとして。だから、まあどこまで引いてもいいんですけど、いっか、ここまでマイナス 3×5 分の a マイナス 7b を先に計算してしまいます。いいかな。で、やるとこのマイナス3を上にかけるだけなので、5分の下入った、あ、ギリ入ってるね。マイナス3かけるとマイナス 3a プラス 21b ですよね。つまりここまで計算したんで、で、マイナス符号を使ったからプラスが出てきます。つまりこいつプラスこれをあと上と同じように計算すればいいよっていう風にやります。まあ、もちろん一気にね、3配るから、まあ、5と2で通分してってやっても構わないんですけど、じゃあやっていきましょう。分母は5と2です。だから10に通分していきます。ちょっと右下がった、大丈夫か。で、こっち5倍する必要があるから、3と4に5をかけて 15a マイナス 20b となります。ここね、ちょっと消しておこっか、これも使ってるこっちだからね。で、下2分、まあ、2をかけると、上も2をかける必要があるので、マイナス 6a でかいな、プラス 42b となります。で、分子、上の部分計算すると、15とマイナス6なんで、10分の、9a。で、b の部分がプラス 22b と。これで終了となります。で、やっちゃいけないミスですね。この、まあ、なんだろう、三角、まあ、三角というか、3点 ?19、22って3つ数字があるじゃないですか。これ10と22だけ見ると約分できますよね、数字だけ見たときに。だからここ約分して5と11に変えて5分の 9a プラス 11b ってやったら×くらいます。いいですね、ここの約分しちゃダメです。あの、自分がよく言うんですけど、これ学校で言っちゃダメだよ、俺が勝手に言ってるだけだからね。同時約分ってよく言うんですけど、これがもし10分の 4a プラス 22b だとします。これがね、そしたら10と4と22が全部一気に2で割れるじゃないですか、全部。そしたら全部割ってください。こうやって2で割れるから、
5分の 2A プラス 11B ってやらないと罰になります。3箇所一気で同時約分ができるんだったらやる。でもこれは9が約分できないので2で。だからここで止めてください。これ気をつけてね。これ結構地味に間違えるんで、これ。数字見ると約分したくなるんだよね。10と22。で、もう一個。最後、長くなって申し訳ないんだけど、さっきまで言ってるように、こう、分けて答える場合、15分の A、プラス15分の 11A みたいな、分けて答える場合、これの場合なんだけど、分けると、10分の 9A、プラス10分の 22B って分けて書けますよね。同じようにやると。でも、この場合は、10分の22、右側だけ約分できるので、ここを約分しておかないと×になります。まあ、原点が×ですね。で、それも気をつけてください。答え方に関しては好みがあるんでね、どっちでも構わないから、自分は左の方が好きなんでこれでやりますけど、まあ、こんな感じでやってみてください。では、今回は中学校2年生の1章のテスト対策動画をやらせていただきました。今回もね、最後までご視聴いただきありがとうございました。では、引き続きね、こうちょいちょいこうね、テスト対策動画撮っていきますので、もしよかったら次回の方も見てみてください。では、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。